大変お疲れ様でございました。奈良県知事の黒岩祐治です。本日は 3.11 を忘れないシンポジウム、パネリストの皆さん本当に ありがとうございました。今日は自助・共助ということがね、大きなテーマであったようでありますが、このいざという時には自助・共助・公助と、この3つが大切だということであります。この公助という面においては、これはもう県の仕事でありますから、これはしっかりと今やっているところであります。5年前の東日本大震災の時に、大きな津波、想定外だという話がありました。しかし我々は想定外というものを見てしまった、体験してしまったわけでありますから、これからもう二度と想定外という言葉は言わないようにしようということで、過去どんな大きな津波が来たのかと、どんな大きな地震が来たのかということを全部調べて、その情報を全部お出しして、そしてこれを想定しながらできる限りの準備を進めていきましょうということで進めているところであります。そして28年度からまた新たな防災戦略もスタートするということであります。そんな中で地震、この地震に関してはいつ来るか分かりません。こんな話をしているこの最中、すぐにも来ることだってあるわけですね。その時にまずはどうするか、自分の身はもう自分で守っていくしか、いただかなきゃもうこれどうしようもないという中で、これを神奈川県はシェイクアウト訓練というものをやっております。いざ起きた時にどうするか、まず自分の身は自分で守るんだと、ドロップカバーホールドオンと、まず体を低くして頭を守ってじっと動かない、ドロップカバーホールドオンと、これを皆さんでやっていただいておりまして、去年は125万人神奈川県内で参加していただきました。その後、あとは共助でありますね。その中で今日お話を伺いしながら、非常に心強い思いがいたしました。それぞれの地域地域で皆さんと共にこう地域でこの工夫しながら、そういう工夫しながら、どうやったら自分たちで連携しながら守っていこうか、そういうような取り組みが進んでいっているというふうな素晴らしい事例のご紹介があって、こういうことはしっかりしていくと、一番これが災害に強い街づくりになっていくんだなというふうに思っているところであります。神奈川県の公助と言いますと、これはもっと大きなこともあります。ビッグレスキューということ、これを毎年続けてやっています。まさに名前の通りビッグレスキューです。これは大規模な災害支援訓練です。これは警察、消防、それから自治体だけではなくてですね、海上保安庁から、自衛隊から、そして在日米陸海空軍、これまで参加しての大規模な支援訓練、これを神奈川県はどこよりも充実してやっているところであります。そういった形で自助・共助・公助、この連携を神奈川県はどこよりも強くしていって、災害に強い神奈川づくりを皆さんともに目指していきたいと思いますので、今後ともどうぞよろしくお願いしたいと思います。そして今日この後ですね、2時46分、これは5年前の地震が起きたその瞬間でありますけれども、象の穴パークで、ね、この追悼の慰霊式といったものをしたいと思っておりますので、私も今ここからその象の穴パークへ向かいますので、もしお時間があります方は一緒に歩いていっていただければと思います。今後ともどうぞよろしくお願いします。本日はどうもありがとうございました。終了いたします。皆様ありがとうございました。